俺は泉雅人。ボランティアサークルに所属する。大学2回生だ。こうして周辺地域のゴミ拾いだったり、介護施設の老人と触れ合ったり、様々な活動を行っている。舞さん、今日も綺麗だな。彼女は藤ヶ谷舞。サークルの先輩だ。見ての通りの清楚美人でスタイル抜群。おまけに成績優秀で、人当たりも良し。まさに完全無欠の美少女というわけだ。そんな彼女に、俺は密かに思いを寄せている。しかし。舞さん、おはようございます。何？私忙しいんだけど、用がないなら話しかけないでくれる？大体、ボランティアは遊びの場じゃないのよ。のんきにおしゃべりしてる暇なんてないんだから。はい、おっしゃる通りです。ふん。相変わらず手厳しい。この通り、舞さんはそっけなくて、あまり話をしてくれない。誰にもそうならまだいい。けれど、なぜか舞さんは、俺にだけ塩対応なのだ。舞って確か鳥飼ってるんだよね。何飼ってるの？うん、インコを飼ってるよ。あ、ちょうどよかった。俺の友達で、インコ飼おうとしてる奴がいてさ。そうなんだ。インコは可愛いし、意外と懐くからおすすめだよ。どうして俺以外の人とはあんな楽しそうに。何かお悩みのようですね。君は誰だっけ？ズコオタクだですよ。オタクだ。あなたと同学年で同じサークルで同じアパートに住んでいるオタクだタモツですよ。いい加減覚えてください。ああ、オタクだか。すまんすまん。どうせまた舞さんのことで悩んでいたんでしょ。まあ、うん。はあ、なんで俺あんなに嫌われてんだろう。嫌われてるなんて大げさです。いや、でも明らかに俺だけに冷たいし。それはきっと会話の内容が良くないんですよ。そうなの？恋の鉄則その1、話すときは相手の興味ある話題で気を引く。興味ある話題か。ダメだ、俺舞さんの好きなもの何も知らないでしょうね。しかしこの私、オタクだタモツがあなたの軍師になったからにはもう心配はご無用です。いつから俺の軍師になったんだよ。私の調べによりますと、舞さんは動物が好きとのことです。家でもインコを飼っているんだとか。あ、それ聞いたことある。なので動物の話もしてみてはいかがでしょう。きっと盛り上がること間違いなしです。なるほど、ぜひ実践してみてください。近々サークルの飲み会もありますし、その時にでも。飲み会か。人も多いし、なかなか話しかけるチャンスなさそうだな。そこはご安心を。軍師、オタクダに策があります。だからいつ軍師になったの？それでは当日をお楽しみに。そして飲み会当日。まずい、非常にまずい。よりによって舞さんが隣だなんて。これじゃ逆に緊張してうまく話せないって。まさかこれがオタクダの言ってた策なのか。オタクダ、お前ってやつは俺のためにここまで手の込んだことを。よし、ここまでされちゃ腹をくくるしかない。オタクダの頑張りを無駄にするわけにはいかないしな。舞さん。何？舞さんって動物好きなんですか？まあ、うん。確かインコ飼ってるんですよね。そうだけど、それが？ほら、インコって人の言葉を覚えるって言うじゃないですか。舞さんの飼われてるインコちゃんはどんな言葉話すのかなって。どんな言葉って？舞さん、バカ、変なこと聞かないでよ。はい、俺なんか変なこと言った？もう、あんまり私に話しかけてこないで。そんな。いや、まだだ。こんなところでへこたれるな、俺。腹くくったろ。舞さん。話しかけないでって言ったでしょ。人の話聞いてるの？はい、すみません。ごめんなさい。どうしてなんだ。その後も、様子を見て話しかけてみたが、舞さんは相変わらず俺にだけ塩対応だった。すみません。生一つ。すごいペースだな。てか、舞さんってこんな飲む人だったっけ？舞さん、そんなに飲んで大丈夫ですか？
遅いわね。誰のせいだと思ってるの？え、誰のせい？誰か舞さんに何かしたっけ？結局舞さんとはまともに話ができないまま飲み会はお開きに。まさとくん、大事な大事なアタックチャンスですよ。舞さんを家まで送ってあげなさい。え、まあ、フラフラする。あんなんじゃ一人で帰るのは難しいでしょ。いや、でも俺じゃ舞さんも不服だろうし。何よ、誰が不服なんて言ったの？私を送るのがそんなに嫌なの？聞こえてたのかよ。そういうわけじゃ。だったら家まで送りなさいよ。はい。今まで全く話してくれなかったのに一体どういうことなんだ。こうして舞さんも家まで送り届けることになったのだが。まさと、歩くの疲れた。肩車して。肩車？そんなのできるわけ。近い。酔っ払ってるからってちょっと無防備すぎなのでは。まあ、もうつまんない。すみません。じゃあおんぶして。え、早く。ラジャー、どうしてこんなことに。結構乗り心地いいじゃん。いつもとキャラ違いすぎんだろ。いや、でも酔っ払った先輩も無邪気で可愛い。あれ、なんか顔赤いよ。そりゃ憧れの舞さんとこんなに密着してたら誰だってこうなる。なんだか柔らかいものまで当たってるし。可愛いやつめ。それはこっちのセリフです。いつもと違う舞さんにドキドキしながらなんとか家に到着したのだが。それじゃあ俺はこれで。待って。お？帰らないで。それはつまりまだ俺と一緒にいたいってこと？別に変な意味じゃないから。あんたに借りを作るのが嫌なだけだから。お茶でも飲んでいきなさいよ。ですよね。それじゃあお言葉に甘えて。お茶どうぞ。どうも。気まずい。どうやら舞さんも酔いが覚めてしまったようで、すっかりおとなしくなってしまった。何か話さないと。あ、そうだ。そういえば舞さん、インコを飼ってるんですよね。よかったら見せてくださいよ。どこにいるんですか？インコ、何のことかしら。何言ってるんですか？飼ってるって言ってたじゃないですか。見つけましたよ。へえ、かわいいですね。やめて、近づかないで。え、なんでですか？こんなにかわいいのに。まさとくん。え？まさとくん。え、今まさとくんって言ったよな。ダメ、ピーちゃんちょっと調子悪いから。もう。まさとくん、おしゃべりしたい。まさとくん、デートしたい。違うの。まさとくん、大好き。もうやめて。まさとって多分俺のことだよな。これって一体どういうこと？舞さん、これは一体どういうこと？違うから、あんたが考えてるようなことじゃないから。まさとくんの前だと素直になれない。まさとくんの前だと素直になれない。ってピーちゃん言ってるんですが、そうなんですか舞さん？ごめん、実はそうなの。ってことは今聞いたのも全部本当ってことですか？マジかよ。驚くことに、実はずっと舞さんは俺のことが好きだったそう。しかし極端にシャイな性格のせいでついつい塩対応してしまったらしい。そして本当の気持ちを伝えられない代わりに毎晩インコに本音を聞いてもらっていたようだ。そして気づくとインコがその内容を覚えてしまっていたらしい。そうだったんですか。じゃあ今日の飲み会で怒ってたのは。
あれは、せっかくマサト君が話しかけてくれてるのに、素直になれない自分にイライラして。なんだそれ、紛らわしい、でも可愛い。その、舞さんの気持ちは、すっごい嬉しいです。でも、なんで俺なんかのことは。去年の夏のこと、覚えてる？あれは1年前、海で清掃活動をしていた時のことだ。話してください。そんなこと言わずにさ。舞さん、どうしようどうしよう。誰か助けを呼ぶか。いや、そんなゆうちゃんのことをやってる間に舞さんに何かあったら、もうこうなったらやるしかない。やめろ。なんだてめえ。その人は俺の彼女だ。チェ、んだよ、からし持ちかよ。しらけたわ。行こうぜ。ごめんなさい、勝手に舞さんの彼氏を名乗っちゃって。いいの、こっちこそありがとね。ええ、舞さんのお力になれて幸いです。うわぁ、初めて舞さんと喋った。ああ、ありましたね、そんなことも。あれがきっかけで、マサト君を意識するようになって。それで、マサト君、いつも私に話しかけてくれてるじゃない。あれ、実はすごく嬉しくて。私ね、中高は部活してなかったし、仲いい後輩とかいなかったの。だから、初めて慕ってくれる後輩ができて、すごい嬉しかったんだ。で、だんだんマサト君を意識するようになっちゃって、意識しちゃえばしちゃうほど、冷たくなっちゃって。俺のがむしゃらなアタックは、無駄じゃなかったってことか。でも、ごめんね。今更こんなこと言われたって、虫が良すぎるよね。私、散々冷たくしてきたのに。とんでもない。迷惑なんかじゃありません。俺だって、舞さんのことが好きなんです。ボランティアサークルに入ったのだって、新刊のサークル紹介で、舞さんに一目惚れしたからなんです。本当に?本当です。じゃなきゃ、あんな冷たくされてるのに、話しかけたりしません。舞さんのことが好きすぎて、諦めたくても諦められなかったんです。嬉しい。今度は私から言わせて。はい。マサト君、あなたが大好きです。私と付き合ってください。喜んで。ありがとう。マサト君とキスしたい。マサト君とキスしたい。リーちゃん、お願いだから今は静かにして。俺は全然オッケーですよ、舞さん。それから数日後、付き合い始めたことをサークルメンバーへ報告すると。ようやくですか。やっとくっついたか、お前ら。実は俺と舞さんが両思いなのは、サークル内で周知の事実だったらしい。飲み会で席を隣同士にしてくれたのも、家に送るよう仕向けたのも、みんなの気配りだったんだとか。気づいてなかったのは、俺と舞さんだけだったらしい。それから1ヶ月後、あの時はありがとう。ピーちゃんがいなかったら、俺たち付き合ってなかったかもしれない。ピーちゃんは私たちのキューピッドだね。マサト君と同棲したい。また新しいパターン？もうピーちゃんたらまた。一緒にいたい、大好きマサト君。もうやめてってば。慌ててる舞さん、可愛いです。マサト君までやめてよ、恥ずかしすぎる。ピーちゃんのナイスな活躍で、憧れの先輩と付き合えるようになった。初めはかなりびっくりしたけど、この先ピーちゃんがどんなことを言うのか少し楽しみである。見るです。もし時間があればもう一本だけ他の動画も見てくれると